こんにちは、新しい友達。博多三大祭りの箱崎宮、北条へ福岡市東区で土産物として知られるガラス細工ちゃんぽん。俳優の三浦春馬さんは4年前、ちゃんぽん職人の国陽次さんを取材していた。全国の職人を訪ね、話を聞いた本日本製。ワーニブックスには各地の文化や伝統の継承を願う三浦さんの思いが綴られている。僕、会ってみたい職人のおじいさんがいるんです。国枝さんへの取材は三浦さんの一言で始まったという。全国の伝統文化や職人を調べるためインターネットで検索。ちゃんぽんの画像を見て一瞬で心を持っていかれてしまった。ガラス管の先端を膨らませたちゃんぽん、管から息を吹き込むとペコン、パッカンと一つ一つ違う音がする。国枝さんからは1万分の5ミリ単位の厚みで音が変わると聞いた。それぞれが奏でる個性のある音に感動しています。実際に吹いてみた時の驚きを好評を表現した。江戸後期に北条へで売り出され、大正時代に一旦姿を消して1971年に復元されたちゃんぽん。国枝さんは昨年亡くなり、職人はいなくなった。今年の北条へはちゃんぽんの販売を休止した。箱崎宮は北条へ名物の火を消すまいと国枝さんの後を継ぐ職人を探している。三浦さんは生前取材後期にこう記している。僕が国井さんの年齢を迎える頃にも日本のどこかで博多ちゃんぽんの愛らしい音が鳴り響いていることを切に願い、次のオーディオビデオでお会いしましょう。こんにちは、新しい友達。7月18日に行った三浦春馬享年30の取材先との知られざる交流秘話が週刊文春の取材で明らかになった。三浦が雑誌プラスアクトの連載日本製連載をまとめた単行本日本製が今年4月に刊行の取材で広島の原爆被害の語り部梶谷文明さん81の元を訪れたのは2017年3月13日。梶谷さんは2013年の冬に妻明実さんと夫婦で映画「永遠のゼロ」を見て以来三浦のファンだったという。その三浦が雑誌の取材で自宅に来る末期がんで入院中の妻にそう告げると、うちゃ死んでもええけ、会いたいと答えが返ってきた。梶谷さんはすぐに出版社の担当者に連絡し、妻の同席を許可してもらったという。当時明実さんの乳がんは手の施しようがなく、病院を転々とした末に緩和センターに引き取られていた。三浦は梶谷さん宅を訪れるとすぐに床の間の前に正座し、一時帰宅した明実さんの手を取った。車椅子に座り鼻からチューブで酸素を吸入する明実さんは目を見開き声を振り絞った。あなたの映画見ました。永遠のゼロは素晴らしかったです。これからも頑張るんですよ。大丈夫です。頑張りましょう。頑張ってください。二人は見つめ合い手を取り合って頑張りましょうと何度も励まし合った。医師から許可された10分間はしばたたく間に過ぎた。病院に戻る車中で明実さんは満足満足とつぶやくと、その3日後ありがとうと4度梶谷さんに声をかけて静かに息を引き取った。女房はまさに命がけで三浦春馬に会いに来た。手を握り合うて本当に喜んだ。ありがとう言うだけは死んでくれたけ、救われるよの。春馬さんは相手の目を見て励ますけ、死にかけた女房もその時だけはパチッと目を開けておった。決して演技とは思えん。一生懸命対応してくれたよ。本当に優しい男よ。綺麗な目をしておった梶谷さん。そして1ヶ月後、その三浦から丁寧な手書きの手紙が届いた。そこには何が書かれていたのか。10月1日期発売の週刊文春では三浦と梶谷さんとの戦争をめぐる対話の詳細や三浦の手紙に綴られた家族との会話、梶谷さん夫妻との写真などをグラビアを含め6ページにわたって特集している。次のオーディオビデオでお会いしましょう。